海緑は、桜草花オカトラ農族の多年草。別名、塩松葉。ヨーロッパに分布するライセンベキアマリジマを基本種とする変種。従来は、桜草花の独立した海緑族グロックスエルに属していた。現在は、同花の妻鳥草族トリエンタリスエルと共に、同花、オカトラ農族に移されている。地下茎は太く、横に張って広がる。茎は丸く。 直立して高さは5から20センチメートルになる。葉は、やや密に、体生まれに三輪生し、無毛で光沢があり、質は、多肉質、表面は、能力色で、裏面はやや淡い色になる。養芯は、高皮芯形、または、東卵上長楕円型で、長さ6から15ミリメートル、幅3から6ミリメートル、先端は円形、または、鈍型で、 気部はやや細まり傭平はない。夏季は7から8月。花は白色、または淡紅色で、茎上部の溶液に一個ずつつける。花柄はほとんどない。花に花冠はなく、果敢に見えるのは、額列片で、額が深く五列し、列片は長大円形になり先端は鈍く。五角列片は、計6から7ミリメートルの交渉径の、花冠様となる。 悠水は5個あり、学糖取り制して、学列編と誤制して、脂肪の基部につく。家中は1個ある。果実は、果てで、計3から4ミリメートルの卵球形となり、下半分は残存する額に覆われて、縦にご列し、先端に家中が残存する。種子は少数で、背面には突出したへそがあり、裏面は平らになり、褐色の網目模様のある薄い種皮に包まれる。 日本では、南千島、北海道、本州の中部地方以北に分布し、海岸の湿地に生育する。国外では、サハリンの海岸のほかアジア、北アメリカの北部に広く分布する。基本種は、ヨーロッパに分布する。和名海緑は、海緑の意で、海岸に生え、葉が、小緑色であることによる。種小名マリチマは、海の海貧性のの意味。 変死名オブシフォリアは、二分頭の葉を持ったの意味。ありがとうございます。